もこんにちは、こんばんは、ニュースターです。この電車は次の休憩、ワンマンカーです。今ちょっと阿武隈急行の中なんですけど、まあ何やってんのかというと、結構空いてる車内でね、あのお腹減ってね、あの福島の方のセブンイレブンに寄って、あのガパオマンとグリーンカレーマンっていうのを買ったんですけど、なんか調べてみるとあんまりね、このグリーンカレーマンとガパオマンって出てないらしくて、どうやらあの東京都と福島県の2県でだけあの先行して発売されてるようなんで、ちょっと買ってみたんですけど、ちょっと食べていきたいと思います。最初こっちの方ガパオマンだったかな、ガパオマンちょっと食べてみますね。ガパオマンなんですけど、こんな感じでひき肉が中に入っています。で、あとねグリーンカレーマンの方もちょっと開けてみるんですけど、熱くなっててグリーンカレーマンの開けてみた感じ、こんな感じです。たったのほどから決まってるので結構面白そうなので、ちょっと食べていきたいと思います。ガパオマンの方食べてるんですけど、ちょっとねやっぱり結構辛いというか、結構辛みはね強いガパオマンになってます。で、本当に、ね、強く辛いのが好きな人にはね、できるかと思います。あともう一つね、グリーンカレーマンの方も食べてるんですけど、ちょっと待ってください。あ、結構グリーンカレーの方は強いな、うん、やっぱりココナッツミルクは強いです。ちゃんとココナッツミルクのね香りもすごい美味しかった。これ結構いける。ちょっとねまだ全国で発売されてないのが残念なんですけどね。まあぜひ福島から東京の方、まああと他は順次発売になっていくと思うんで、もし皆さんもセブンイレブンに乗る機会あって、ガパオマンとグリーンカレーマン見かけたら、ちょっとね買ってみるとおすすめします。まあちょっとしたねおすすめで気になった商品ということで、買って食べてみたということでやってみました。今日もお付き合いいただきありがとうございました。ニュースターでした。バイバイ。